みなさんこんにちは、ソフトクリームちゃんだよ。今日は弥生ショーの展望をしたいと思います。それではどうぞ。こちらが過去10年の1着馬から3着馬ですけれども、かつては年末や年明けに重賞で賞金を加算できなかった馬たちが、ここで優先出走権を取りに巻き返すこともあれば、重賞ウィナーが3歳の指導戦としてここで力をまざまざと見せつけるというレースレベルが年によってばらつくレースとなっています。では今年はどうかと言いますと、重賞勝ち馬はホープフルステークスを勝ったダノンザキットだけ、その他は京成杯2着のタイムトゥーヘブン、トースポ杯2着のタイトルホルダーまでは賞金がクラシックには足りているという状況ですが、それ以外は賞金を加算したい状況にある馬たちばかりです。年々レベルが違う様相なんですが、1着馬に関しては目立つデータが出ています。こちらが過去30年まで遡った1着馬のデータですが、前頭が前走で掲示板内、前走連帯馬が30頭中26頭もいます。ということで、勝ち馬は前走連帯馬が馬券に絡めなかったとしても、重賞で掲示板は最低限確保している馬たちとなっており、今回のメンバーに当てはめてみますと、ハボタン賞7着のスペシャルトークにはちょっと厳しいデータとなりました。また、シンバや未勝利を勝ち上がって、弥生賞も勝ったという馬は、ここ30年ではいませんので、ゴールデンシロップにソーバリアント、鳳凰三伝にとっても勝つまではちょっと厳しい状況です。反対に一勝クラスを勝ち上がったシュネルマイスターにレインフロムヘブン、ホープフルステークスを勝ったダノンザキット、京成杯2着のタイムトゥヘブンにとってはデータ上は勝つ可能性が極めて高いということになっています。このデータは30年間破られてきませんでしたので鉄板データと思いますが、さらに続けて言いますと、おととしの名称天元で22年連続でストップしてしまいましたけれども、この弥生賞の勝ち馬は30頭のうち28頭が過去に2勝以上してきた馬というのが、これまた鉄板データとなります。ということで、このデータまで加えると、ダノンザキットにレインフロムヘブン、ワンデイモアにシュネルマイスター、この4頭の中から勝ち馬が出る可能性がデータ上は極めて高いということとなります。次に血統面のデータを見ていきたいんですが、昨年のサトノフラッグから名称天元をはじめ、ダノンプレミアム、カデナ、マカヒキとディープインパクト3区が5連勝中です。ただ今年はディープインパクト3区の出走はなしということで、この条件で活躍する血統を見ていきたいと思います。こちらが過去3年の中山芝 2000m の成績ですが、ディープインパクト3区、ハーツクライ3区、ステイゴールド3区のサンデーサイレンス系の血統、ロードカナルアとキングカメハメハ、オルフェーブルといったところも軒並み副勝率が3割前後と優秀な成績を残せています。一方でモーリスの3区は母数自体が少ないので何とも言えないんですけれども、目立つのはジャスタウェイ3区がそこまで勝率は良くないというところです。最近3年でわずかに2勝しかしていないのはちょっと数字的には心配なところ。お父さんのジャスタウェイ自体は安田記念や秋の天皇賞、ジャパンカップなど中山というよりかは東京競馬場で活躍をしていましたが、中山での活躍は重賞は中山記念を勝ったもののいまいちというところです。ジャスタウェイ3区で中山の重賞で負けに絡めたのは皐月賞のベロックスとホープルステークスのダノンナキットだけ。自身がコースを克服はしていますが、血統的にはちょっと押せないデータとなっています。続いては気になる馬をピックアップ。
以上、気になる馬のコーナーでした。続いては土曜日に行われます桜花賞に最も近いとされる重賞、チューリップ賞の展望です。今回も過去10年のデータから気になる馬を探していきましょう。こちらが過去10年の1着馬から3着馬ですけれども、特に目立つのが阪神ジュベナイルフィリーズ組で、10年中9年で馬券に絡んでいます。さらに突っ込んで調べると、前走阪神ジュベナイルフィリーズ組で馬券に絡んだ馬は17頭いるんですが、2016年のウィンファビュラスとブランボヌール、2013年のローブティシャージュ以外は前走の阪神ジュベナイルフィリーズで馬券圏内ということで、17頭中13頭が前走の阪神ジュベナイルフィリーズで馬券に来ていた馬でした。今年は非常に珍しく、阪神ジュベナイルフィリーズ組がなんとメイティエールだけしか出てきません。どうも G2 レベルに達しないようなレースとなりそうですが、4着ながらも育ちからは0秒2差ということで、気象面の成長が気になるところですけれども、メイケエールが主導権を握ることに間違いはなさそうです。次に当チャンネルで3歳戦を語りの上でよく取り上げるキャリア別の成績についてです。こちらが過去10年におけるキャリア別の成績なんですが、馬券に絡んだ馬はおおよそキャリア2000から5000の中に収まっていますけれども、6000を超えると馬券に絡まないようにも見えますが、実はキャリア5000の馬でも最近5年では、昨年の勝ち馬であるマルターズ・ディオーサぐらいしか馬券に絡んではいません。ということで、キャリア2000から4000の馬が馬券の中心に立つ可能性は非常に高いというのが最近10年の傾向となっています。今年の出走馬に当てはめてみますと、デビューからキャリア9000と万栄競馬の馬もびっくりのマリーナが早々に引っかかってしまいますけれども、キャリア5000のタガノギアーナにとってもかなり厳しいデータとなりました。一方で新馬勝ちからは今年のメンバーにはいませんけれども、一生クラスをうろつくような馬たちには上位に行くにはかなり重くなるようなメンバー構成ですので、その一角を崩せるのかを見極めておきたいところです。そして最後に客室別の成績ですが、こちらが過去10年における客室別の成績を出してみましたけれども、逃げから追い込みまで多彩な決まり手で絞りきれないんですけれども、注目してもらいたいのはここ上がりタイムについてです。まだまだこれからの3歳の乙女たちですから、1にも2にも折り合いが大事ということで、終始を折り合って最後に弾ける、そんな用意どんの競馬が幾度となく繰り返されています。ですので切れ味自慢を探せばいいんですけれども、このレースでの上がりタイムトップ3を予想するのはちょっと難しいので、どういうところで見ていくのかと言いますと、前走の上がりタイムも重要視してみてもらいたいところです。こちらが前走の客室別の成績なんですが、前走の上がりタイムトップ3が8勝して2着5回。前回も切れ味鋭い馬がここの馬場にも相性が良さそうです。今回のメンバーでは上がり33秒台を連発しているエリザベスタワーを筆頭に、一勝クラスながら上がりタイム上位のストゥーティーとタカノディアーナは素足では戦えるタイムを持っていますので、そこら辺は気になるところです。一方で重賞で入着の実績もあるテンハッピーローズにとっては、このデータはやや分が悪いところ。メイケエールも先行馬タイプですので、末足という点では資格として取り上げたいところですけれども、今週末は雨予報ということで、雨が降ったとしても末足のしっかりしている馬、そういったところを探し当てないといけないようです。続いては気になる馬をピックアップ。以上、気になる馬のコーナーでした。今週はチューリップ賞と弥生賞ディープインパクト記念の予想動画をアップする予定です。そして木曜日の川崎の交流重賞エンプレス杯、そして土曜日のオーシャンステークスはブログの方で予想をいたしますので、そちらの方も説明欄にリンクを貼っておりますので、ご覧いただければと思います。
また先週のチャンネルメンバーシップの限定動画では阪急杯におけるインディチャンプの奔走をまたも的中させました。これで京都記念のワグネリアン、フェブラリーステークスのレッドリゼルに続いて3週連続で危険な人気馬を的中させていることになりました。もうこっちの方を動画化した方がいいのではという声もいただいておりますが、そこは限定感がなくなってしまいますので、ご興味のある方はご検討いただければ幸いでございます。それでは週末の予想動画でまたお会いしましょう。